ってます。入ってます。漏れちゃう。ちょっと待って。早く。漏れちゃうよ。ようこそ。いや。え、ここ住んで何日目だっけ？3日ぐらいじゃない？生活感がもうすごいんだけど。一応そのテレビ家から持ってきたやつと、うん、こう収納がなかったからさ、あの計らずに買ったんよ。うん。そしたらちょうどこの変なスペースにはまった。めっちゃちょうどいいやつ見つけたな。ほんで最後のピースとして何か足りないなと思った。うん、友達だ。友達いるな。友達、俺らの友達が。みんなの友達、スパイシーボーイ。スパイシーボーイや。友達です。いや、もうすごいわ。完成してる。完成したろ。うん。もうこのまま寝れるよ、こうやって。友達もいるし。友達もいるし。友達も寝れるし、ヨギボーって。丸ボタンを押しながら寝れる。最高。すげえな。まあでも俺の部屋も完成したんだよ、もう。お、できた。うん、とうとうできましたよ、高井。うわ、そう、ちょっと時間かかっちゃったけど。みんな、え、もうすぐ見に行っていい？あ、ね、ちょっと10秒だけ待って。用意するから。いや、10秒よ、もっと待つよ。準備するから、ちょっと、じゃあ10秒でいい。こうやって、うん、じゃあ、ちょっと準備していくから。いや、閉めてから10秒。閉めてから10秒。閉めてから10秒。いい、大丈夫、すぐ行くよ。10秒経ったらすぐ行く。オッケーオッケー。期待しかすんなよ。なんて言ってたよ。期待しかすんなよ。期待しかすんなよって言ってたよ。めちゃめちゃ良くない、この部屋。いや、もうすげえ、なんかオフィス、オフィスを部屋にしてる感じじゃん。オフィスの床やな、これ。これはもう元々引いてあったの。これ元々引いてあった。で、テレビと一番面白い方が友達は熊さんのやつ。はい、もう10秒経ったか。ほんだら経ったんじゃない。行こうぜ。ボイス先行っていい。あそこでしょ。うわ、絶対ここじゃん。こうやって開けるか。そしたらいい、開けて。入りたまえ。入りたまえ。ちょっとじゃあ開けてみます。はい。僕の部屋へようこそ。ちょっと待って、もうちょい開けてみて。今のところヨギボーしか見えない。ちょっと待って、ヨギボーしかなくない？嘘。ゆっくりしていって。ええ、ヨギボーしかないじゃん。ヨギボーとティッシュ。うん、これ言っていいんかな、言っていいのか分かんない。個室ビデオみたいになってるよ。え、これどうですか。これ室ビデオじゃない。ここが僕の部屋。え、これ個室ビデオのやつじゃないの、これ。フリーザ様の部屋みたいな。住んで3日目ぐらいでしょ。うん、まあ、なかなか一応3日で生活は全然不自由はない。過ごしてみて。うそ。ミニマリズムじゃん。ミニマリズム。今のところミニマリズムで、でもミニマリズムの人、ヨギボーかわいいよ。これは夢だったの。顔の夢だったの。いや、坊やだって入ってみ、友達がさ、うん、くつろいでって、ほら。いや、落ち着かん。両膝つかんかったじゃん。なんも嘘でしょ。え、他に今頼んでて届いてないみたいのあんの？いや、S 字フックくらい。S 字フックいる？フックをどっかにフックをかけようかなとか思ってるけど。かけられそうな。まあ、でもかけられそうな、ないから、まあフックもいらないかなって感じ。で、このカーテン光遮るの？これがすごいのがさ、うん、あの4時にはもうすごい明るいんだよ。最近早起きでさ。マジかよ。ああ、健康的なんだ、すごい。これはもう焦んなきゃダメよ。本当にダメよ、焦んないと。何か
何がじゃない、これはもうだってもう最低限の機能しか、ほら携帯も充電できるしティッシュあるしいや、コスビデオじゃないあ、これモニターがあるモニターだからこれ、おティッシュ取んなやめろ、ティッシュ取んな